構大変だったな。はい、できたよ。二極式清流真空管なんて自信満々に出したけど、一番程度の低い真空管なんだ。でも真空管は大好きだから、自分で作れることが分かってすごく嬉しいの。それじゃ動力を流してみるね。ちゃんと光ってくれるといいけど。あ、光ったよ。うん、これだよこれ。このちょっと弱々しく控えめな感じの光を放つようにしたかったの。真空管の光って見てると落ち着くよね。といつまでも見てちゃダメだね。まだお片付けもしなくちゃいけないんだし、早くやることやっちゃって後でゆっくりと眺めようかな。ゴミの分別って難しいよね。この前もどうやって捨てたらいいのかわからないものが出てきたし、そういう時はその多分こっちじゃないかなって適当に捨てちゃうの。悪いことだっていうのはわかるよ。でもどっちとも取れるような微妙なものってあるでしょ。わかるものはちゃんと分けてるんだし、それくらいは問題ないよね。お話しするのって楽しいね。服の好み？そうだね。どちらかというと地味な服の方が好きかな。派手なのがダメってわけじゃないんだけど、やっぱりちょっと恥ずかしいし。そうだ、今の私にはどんな服が似合うと思う？あなたの意見を聞いてみたいな。そう言ってくれると嬉しいな。派手な服を着てほしいって言われたらどうしようかと思ってたよ。今読んでる本が終わったら次はどれを読もうかな。本ってすごい種類があるから、いくら読んでも読み切れる気がしないよ。もし世界中の本を読もうとしたら一生かかっても無理なんじゃないかな。夢世界に行くの？わかった、それじゃあ行こう。何度やってもドキドキするね。借りてさ。ターボって最近はずっと本の虫よね。前だったら外で遊んでることの方が多かったのに。そういえばそうかもな。捕まってるのが長かったのもあるけど、でもサーリの本棚ってすげえんだぜ。シェルノトロンの専門書にレアな G2 トロンの資料もあるし。ふーん、そうなんだ。本当はサーリにいろいろと教わりたいけど、俺とはレベルが違いすぎるからな。それに忙しそうだし、まずは本の内容だけでも丸暗記しねえと。何よもう、内容もわからないのに一人でインテリぶっちゃって。せっかく休めるんだからちょっとくらい一緒に遊んでくれても。お、二人で何やってるんすか？お、白鷹さん。だから呼び捨てでいいって。さん付けなんてされると一気に年取った気分になるからさ。
ごめん。白鷹？そうそう、そんな感じで。白鷹こそ何やってるの？サーリーの手伝いなんじゃなかったっけ？いやー、そのつもりだったんだけどさ、やっぱあいつはレベルが違うわ。それにもしものためにあんまりクオンタイズの仕事はさせたくないって今さらっすよね。うわー、プラムの兄貴でもそうなのか。本当にサーリーってすごいのね。そうだぜ、ノエルはすごいやつなんだ。あいつと友達なんて自慢できるぞ。別に友達ってほどでも。おいおい、まだ言ってるのかよ。サーリが熱出してた時はあれだけ心配してたのに。って、その本は。おお、それはとっくの昔に廃刊になっちまった幻の G2 リサーチ。そんなに有名な雑誌なの？そりゃもう超有名っすよ。激レアものだし、これ一冊で高級シェルノトロンが買えちまうぜ。そうなのか。なんか一番 G2 トロンについて詳しく書いてあるから適当に読んでたけど。俺にも後で読ませてくれ。いいぜ、じゃあ俺が読み終わったらな。そういえば白鷹も G2 トロンが好きなのよね。そういう二人こそよくこんな古いものを知ってるな。二人くらいだとずっとシェルノトロンが主役だろ。私はあんまりよくわからないけど。プラムから簡単に G2 トロンについて教わってたんだ。シェルノトロンの真空管を作るにしても G2 トロンくらいは常識程度に勉強しておけってさ。それ俺が昔プラムに言ったことじゃないっすか。まったく偉そうに知ったかぶりやがって。あいつこそまだ勉強が足りないっつうの。プラムにシェルノトロンのこととかをいろいろ教えたのも白鷹なのよね。まあそうなるかな。とは言っても俺も家を出ちまったし、ほとんど独学で頑張ってたと思うけどさ。じゃあ私はプラムに勉強を教えてもらってたし、白鷹は先生の先生ってことになるのかしら。俺も波動科学についてはあいつに教わってばっかりだったしな。おお、知らないうちに孫弟子が二人もできていたとは、ちょっと感動っす。よしよし、それじゃあここは一つ俺が二人にいろいろと教えてやろうかな。 G2 トロンとかよくわからないだろ。え、いいの？より、助かるよ。おお、その代わりプラムについてもいろいろと教えてくれよ。ノエルから結構話は聞いてたけど、ターボーたちから聞いた方が楽しそうだし。ああいいぜ。じゃあ俺たちの出会いから。確か取り合いになった本を買ってきて、ターボーが秘密基地に無理やり連れてきたのよね。お、面白そうだな、聞かせてくれよ。あれは本屋でプラムと。それで結局母ちゃんに俺とプラムが捕まって3人で皿洗いをさせられたのよね。まったく、ターボーがミスするから。なんだよ、元はといえばキャスが。何よ、大体。ああ、はいはい、2人がラブラブなのは分かったっすから。リアルでそういうの見せつけられてもなんか無性に悲しくなってくるし。別にそんなんじゃねえって。そこまで否定しなくたっていいじゃない。いや、その。ああ、まあまあ、二人とも喧嘩は良くないっすよ。なんだかプラムに割って入られたみたいだな。こうやって喧嘩してたらプラムがまあまあ二人ともってね。そうか、そんなところばっかり似たんだな。でもプラムはそんなダサいシャツなんて着てなかったわよ。なに？そういや、なんでそんなシャツ着てるんだ？背中になんか書いてあるし。萌え？ターボー君。なんだよ、いきなり真剣になって。よくこれが口に出せたな、ターボー君。君には素質があるようだ。素質って？え？なんなの？ラシェーラの宇宙、人々が天文と地文という立場で争うその世界に燦然と輝くその概念、萌え、すなわち愛を超えた
究極の愛情、世界を救う希望なのだよっす。なんで話し方が変わってるんだ？カッコつけてるのかよくわからないわね。まあちょっと待つっす。何もなしに説明してもわからないっすよね。萌えの伝道者としてこんなこともあろうかと持ってくるものはちゃんと持ってきてるっすよ。いいか二人とも、これが萌えだ。お、おお、ちょっと、なんてもの隠し持ってるのよ。すっげー、どうなってんだこれ。こんなの初めて見たよ。どうだ、すごいだろ。これがフィギュアというやつさ。なあなあ、これってイオンだよな。ああ、よくできてるだろ。七鉄して作った自信作だぜ。なんでこんなものを見せられるの？信じらんない。うわ、すっげー、めちゃくちゃ細かくできてるし。やめなさいって。そんな恥ずかしい格好のものをイオンに見つかったら。いや、これイオンちゃん公認っすよ。嘘？どういうこと？じゃあそのイオンの裸を見ながら作ったとか？まさか、そんなことできるわけないじゃないっすか。これは俺の想像力で、あくまで俺の妄想だけで作られた思考の一品。え、これを何も見ないで作ったのか？そんなことよくできるな。感心するところはそこなの？キャスちゃんもほら、よく見たらわかるって。いやらしい気持ちなんて全くないから。確かに意味わかんないくらいうまくできてるし。許可さえ出れば、今度はキャスちゃんのフィギュアを作ってもいいんだぜ。いやだ、絶対にお断りよ。作ってもらえばいいじゃん、もったいねえな。まさかターボ、私のフィギュアが欲しいの？ここまで完成度が高いとな。もう、ターボのバカ、エッチ！別にそんなことねえし、俺は純粋にな、この人形の出来がすげえいいことに感動して。まあまあ、照れるなって男の子。好きな女の子のフィギュアが欲しいっていうのは自然なことさ。それはもう、天使を具現化する萌えへさらなる一歩を踏み出す究極概念の一つ、すなわち俺の嫁というやつだ。誤解だ、キャス。っていうか、なんだよその究極概念って。分かってるとも、ターボ。君は俺と違ってリアルな幸せを手に入れるだろうけど、その熱い思いしっかり刻んだぜ。君こそ俺のソウルフレンドだ。俺の嫁か。あー、もうむちゃくちゃだよ。誰かこの状況をなんとかしてくれ。見つかった？今ファンタジー小説を読んでたんだけど、こういう不思議な世界っていいよね。こういう物語で登場するものが現実になったらすごく楽しいだろうな。
取ってきてほしいの？わかった。それじゃあ霧のいいところで出かけてくるね。いってらっしゃい。また来てくれるの楽しみにしてるね。今いる？私これから外に出てくるね。いろいろ集めてくるから楽しみにしててくれると嬉しいな。それじゃあ行ってきます。生きとるかどうやらこの軸のお主はちゃんとおったようじゃな。やれやれ、学校だ仕事だと言わずもっと我をかまっとくれんと暇でしょうがないわい。ん？ああこっちの話じゃ、気にするな。それよりもじゃ、どうやらまたいろいろと思い出してきてるようではないか。特にあれじゃ、なんと言ったかな。キャスではなくてずる賢そうでノエルとか名乗ってた。そうそう、それじゃ。あやつはいろいろ名前があって覚えがたくてかなわんと。それは置いといてじゃ。さすがのお前さんもノエルの正体があんな小娘とは思っておらんかったじゃろう。甘い甘い。世の中はお前さんが考えているよりも不思議なことで超溢れておるのじゃよ。しかしああいうのを何と言ったかの、僕っ子だったか。あの容姿で一人称が僕というのは超違和感があるんじゃが、中にはああいうのがいいというものもおるのかの。実際お前さんはどうなんかの。ああいうのはありかなしか。そうかそうか、これは面白い話を聞いた。東大森にこの話をしたらどんな反応をするか楽しみだわい。まあ我としては
あやつがどんな一人称だろうと正直ごめんじゃがな。頭が良いのは結構じゃが、あの手のは敵に回すと怖いからの。できることなら関わり合いにならず過ごすのが一番じゃ。もしあやつが出張ってきおったら我の仕事に影響があるかもしれんしの。何にしても東大森の記憶が戻ってきてるのは良いことじゃな。我も話題にこと書かなくなって面白おかしく過ごせるというものじゃ。お前さんの趣味思考も東大森には良いネタになるしの。と、そろそろおいとまするとするか。あまり店を留守にするわけにもいかんからの。次回もお前さんが達者であることを祈っておるよ。